はい、グダグダ料理教室の第77弾炊飯ジャーで炊飯ということでですね、今小豆を茹でているところですけれども、小豆を大体今弱火で20分になるところですね。ちょっと動けない。で、この茹で汁で色をつけていきますので、ちょっと見ましょう。じゃじゃん。こんな感じでね、八分茹でなので、ちょっと硬いかなぐらいでいいと思います。あんまりね、これ完全に柔らかくしてしまうと、もち米と一緒に炊いた時に皮が破れてしまいますので、そうですね、こんぐらいでもいいかな。で、ちょっとね、これ火を止めて、またここからだいたいね、最低で10分ぐらいでおきますので、もう20分になるから、もうこれでいいかな、こんな感じでと思います。はい、ここで火を止めて、これからですね、この色を出すために、ゆで汁の小豆の色を出すために、ここから少し10分、20分、大体どうだな、最低10分ぐらいですね、置いていきます。こんな感じです。はい、では一旦パート3かな、これ終わります。